時を動き出す。美味しいの反対は食べたくない。偉い人の反対はどこだ。チアハートアタック。ロードローラーだ。チャンピオンも倒れりゃただの人。チャンピオンも倒れりゃただの人。地球は丸くて転びやすい。でもそこからが優しいの。君が枯れるぞ。時を再始動しろ。考えるのを無駄。俺のそばに近寄るな。ドジャーン。